浜田川は、島根県西部の浜田市を流れ日本海に注ぐ河川。二級水系の本流である。島根県浜田市金城町の雲城山に源を発し、旧金城町を、城来、原川、西原川等が合流しながら、国道186号に沿って北流した後、北西に流れを変えて、山間を抜け、浜田ダムにおいて中筋川が合流する。その後、 浜田市川地町で山間部を抜け、再度国道186号に沿って浜田市の中心市街地に入り、やや西に流れを変える。市街地中心部では今井里川、高佐川、浅井川を合流した後に松原湾に注ぐ。1943年9月、1944年9月ともに台風による洪水により、堤防が破堤、市街地全域で、 浸水被害が発生した。この後、災害復旧が1948年に完了したが、1954年、1958年と、梅雨前線による度重なる洪水が発生し、浸水被害を受けた。このような状況から、1959年から、稼働改修とダム事業に着手し、1963年に浜田ダムが完成した。ところが、 1983年7月昭和58年7月豪雨。1988年7月昭和63年7月豪雨と計画後、水流量を超える洪水により、水下に見舞われたことから、1983年に工事実施基本計画を策定。1996年に高水流量を改定した。この工事実施基本計画は1999年の 河川整備基本方針にそのまま引き継がれることとなる。現在、第二浜田ダムの関連工事が進められている。ありがとうございます。